ヨハネの福音書の3章の16節から21節です。よろしいでしょうか。皆さんで読みたいと思います。はい。神は実にその一人子をお与えになったほどに世を愛された。それは御子を信じる者が一人として滅びることなく永遠の命を持つためである。神が御子を世に使わされたのは世を裁くためではなく御子によって世が救われるためである。御子を信じる者は裁かれない。信じない者は神の一人子の皆を信じなかったのですでに裁かれている。その裁きというのはこうである。光が世に来ているのに人々は光よりも闇を愛した。その行いが悪かったからである。悪いことをする光を憎み、その行いが明るみに出されることを恐れて光の方に来ない。しかし真理を行う者は光の方に来る。その行いが神にあってなされたことが明らかにされるためである。そこまでです。お願いします。主を皆から共に言葉を分かち合おうと思っていますけれども、本当に方のものを助けてくださり、聞くものを助けてくださって、語ることの中から聞くことの中から天真理を受けることができるようにどうぞ導いてください。ください。お願いしてイエスのお名前によってお願いします。今日はですね、聖書の中で一番有名な聖書箇所と言っていいと思います。ヨハネの3章16節のところで、ここをメッセージするのって人間的にはなんていうんですか、ちょっと抵抗あるっていうか、なんていうんですかね、シンプルなんですけど、どうやってメッセージしたらいいんだろうみたいな、聖書の中の聖書みたいな感じで、なんですかね、有名な歌詞なのでちょっとあれですけども、今日は最近僕が示されていることと合わせて、語っていきたいと思っています。もう16節は本当に有名な御言葉で、子供の頃に、僕なんかをよく暗唱させられたものですけれども、いろんな教会に、貼ってある場合も多いですね。あちらも多いですね。すべて疲れたものを重荷を負っている人は私のもとに来なさい。それも多いんですけども、ここが貼ってあるところですね。神の実にその一人がお与えになったほどに世を愛されたところですね。で、16節有名ですけども、神様は世を愛された、すべての人を愛されたということですね。でもそれは御子を信じる者が一人として滅びることなく永遠の命を持つためであるというのが書いてあって、御子を信じる者が永遠に滅びないためというふうに、いうことなんですよね。神様はすべての人を愛されたと言っていいと思うんですけども、その愛の結果を受け入れることができるのは信じる、御子を信じる者だっていうふうに、そこに限定がされてくるっていう、そういうような感じですね。で、御子を信じる者がっていうことの上に、さらにちょっとその先を見ると、分かれ目があるっていうふうに思うんですね。それはですね、イエス様ご自身も言っているんですけども、悔い改めて福音を信じなさいっていうことですね。悔い改めて福音を信じなさいなんですよね。
でその悔い改めについて後で書かれているというふうに思うんですね。よくちょっと短絡的にイエス様信じれば天国行けるよっていうような感じでこう語る場合あるんですけども、悔い改めっていうことが抜けちゃうとですね、本当の意味でその人がそれを信じたことになるのか、その救いを受けたことになるのか、疑問視っていうふうになっちゃう場合あると思うんですよね。悔い改めて福音を信じなさい、悔い改めたかっていうことがあると思うんです。で17節は、神が御子を世に使わされたのは予母を裁くためではなく、御子によって世が救われるためであるっていうふうに書いてあります。で、ここにはイエス様が使わされたのは世が救われるためで裁くためではないっていうふうに書いてあるんですけども、でも聖書にはそれと反対かなって思えるところがあるんですね。ヨハネの9章のところなんですけど、9章の39節、ヨハネの9章の39節、ヨハネの9章の39節を読みします。そこでイエスは言われた。私は裁きのためにこの世に来ました。それは目の見えないものが見えるようになり、見えるものが盲目となるためですって書いてあるんですね。裁きのために来たって書いてあるんですね。最初の方では世を裁くためではなく救われるために来たのに、ここでは私は裁きのために来ましたみたいな、矛盾してんじゃないみたいな感じにちょっと思うんですけども、やっぱりそこのキーポイントが悔い改めだと思うんですね。悔い改めてイエス様を信じたかっていうことですよね。ちょっとうまく説明ができるかなんですけども、このイエス様が39章の39節を言ってる背景なんですね。40、41を見ると分かるんですけど、パリサイ人の中でイエスと共にいた人々がこのことを聞いてイエスに言った。私たちも盲目なのですか？イエスは彼らに言われた。もしあなた方が盲目であったなら、あなた方に罪はなかったでしょう。しかしあなた方は今、私たちは目が見えると言っています。あなた方の罪は残るのです。というふうに、これは何を表しているかというと、パリサイ人たちは自分たちは目が見える、自分たちは分かっている、自分たちは正しいとか、自分たちは救われるとかですね、そういうふうに思っていて、イエス様が来た時に罪だよって言った時に、あなた方も罪人だよって言った時に、そのことを受け入れなかったですね。認めなくて悔い改めなかった。で、悔い改めなかったもののためには、裁きが、用意されているんですね。私は裁きのためにこの世に来ましたっていうふうに言われているわけです。で、3章の方に戻りますけども、そのことがですね、18節以降に続いてくると思います。御子を信じる者は裁かれない。信じない者は神の一人子の皆を信じなかったのですでに裁かれている。その裁きというのはこうである。光が世に来ているのに人々は光よりも闇を愛した。その行いが悪かったからである。悪いことをする者は光を憎み、その行いが明るみに出されることを恐れて光の方に来ない。しかし真理を行う者は光の方に来る。その行いが神にあってなされたことが明らかにされるためである。信じなかった者は自分の罪を認めなかったってことですね。自分の罪を認めずに、裁きから救われる唯一の方法のイエス様を受け入れなかったのですでに裁かれている。裁きの中にそのとどまってしまっているっていうふうに言えるかもしれませんけども、
その裁きって何なのかっていうふうに書いてあって、光が来ているのに闇を愛した、その行いが悪かったからだ。悪いことをする者は光を憎み、その行いが明るみに出されることを恐れて光の方に来ない。悪いことをするって何だってなんですね。あからさまに悪いことをしている人なのかどうなのかっていうことですね。短絡的に読めば悪いことをしているやつが悔い改めないみたいに思うんですけども、イエス様はパリサイ人に言ってる時もそうですけども、パリサイ人は正しい人でしたね。悪いことをしている人はもっとたくさんいて、悪いことをしている罪人の方が悔い改めたんですよね。でもパリサイ人の方が罪が残ったわけですけども、この悪いことをするものって何なのか、それは自分の罪を認めないものということが言えると思います。自分の罪があるということを認めない。自分は本当に、人間的な肉的なっていうそういうクリスチャン用語になっちゃいますけども、そういうものの中でいて、それが良くなることだ、そのまま行ったら良いことがない、希望がない、愛がない、喜びがない、それが罪なんだって認められるかどうかってですね。自分自身のままでいることが罪なんだっていうことが認められるかっていうことですね。自分が自分のままであることが罪なんだっていうことが認められるかどうかっていうことですね。悪いことを実際しているかしてないかじゃなくて、自分のうちには罪がある、自分自身は罪であり、そのままいることが罪なんだっていうことが認められるかどうかっていう、そのことです。それに対処して真理を行う者は光の方に来るんだっていうふうに書いてあります。で、それについての同じヨハネの説明がヨハネ第一の手紙の1章のところにあると思うんですね。ヨハネの手紙の第1章を開いてください。ヨハネの手紙の第1の1章。ヨハネの手紙第1の1章の5節からお読みします。神は光であって、神のうちには暗いところが少しもない。これが私たちがキリストから聞いてあなた方に伝える知らせです。もし私たちが神と交わりがあると言っていながら、しかも闇の中を歩んでいるなら、私たちは偽りを言っているのであって、真理を行ってはりません。しかしもし神が光の中におられるように、私たちも光の中を歩んでいるなら、私たちは互いに交わりを保ち、御子イエスの血はすべての罪から私たちを清めます。もし罪はないというなら、私たちは自分を欺いており、真理は私たちのうちにありません。もし私たちが自分の罪を言い表すなら、神は真実で正しい方ですから、その罪を許し、すべての悪から私たちを清めてくださいます。もし罪を犯してはいないというなら、私たちは神を偽り者とするのです。神の御言葉は私たちのうちにありません。って書いてあります。神様は光であって、清い方、暗いところがない、悪いところがない。して私たちはその光の中を、歩んでいる。でも闇の中を歩んでいるのは、光の神と交わりの中にあると言いながら闇の中を歩んでいるなら、私たちは偽りを言っているっていうふうに、単純に読めば、神を信じているのに罪を犯しているなら、私たちは神の中にいないっていうふうに、読むこともできますし、それは一面の真理だとは思うんですけども、やっぱり闇の中を歩むっていうことは、やっぱこの後に書いてあるように、私たちが自分の罪を言い表すなら、神は真実で正しい方ですから、その罪を許し、すべての悪から私たちを清めてくださいますっていう、そこだと思うんですよね。神の光の中に入って、私は罪人ですと言えるかどうかってことですね。それによって私たちが光の中を歩んでいるかどうかっていうことが分かる。私たちは神様の似姿に変えられるように光の方へ導かれています。信じた時に全く罪がなくなる人は一人もいないと思うんですよね。
でクリスチャンになったから全てが許されて光の中にあるから、もうそれでいいんだって、いうことではないと思うんですね。私たちはやっぱり信じたその時から光の中に入れられて、光の中、どんどん光から光へ入っていくように導かれていると思います。そうするとどうなるかというと、その度ごとに自分の闇を示される。ここにもあそこにも闇があったんだ、ここにもあそこにも罪があったんだ、それを言い表そうというふうに導かれるわけです。言い表して清めてくださるのは私たち自身じゃなくて、主なんだ。清めることができるのは私たちがもうやめますって言って清めるんじゃなくて、本当に私は罪人です、どうぞ助けてください、清めてくださいと言った時に、主がそれを許し清めていってくださるということですね。真理を行うものっていうのが書いてありましたけども、ヨハネの3章の方に書いてありましたが、罪はないというなら自分を欺いており、真理は私たちのうちにはないって書いてあるんですね。私たちは罪を表しながら主に近づいていくときに、そこに真理があるということですよね。真理を行う者は光の方に来るって書いてありました。私たちは絶えまずですね、絶えまず神様の方に近づいていく、光の方に近づいていって、私のうちには罪がある、闇がある、どうぞ助けてくださいと言っていく、そのことが大事だということであります。黙示録の方でも、ちょっと言葉忘れちゃいましたけれども、絶えることなく悔い改めていきなさいということですね。絶えず悔い改めていきなさいというふうに、書いてありますし、ヘブル書のところでも主に懲らしめられて弱り果ててはならないんだって、主はそのご自分の清さに預からせるために愛する子たちを懲らしめるんだっていうふうに書いてあります。私たちは光の中に入れられたものだから、ますます自分の闇が見える。だからこそそれを差し出していかなくちゃいけないですね。それをそうしないっていうことが裁きの中にとどまるっていうふうに言われる方向ですよね。闇の中にとどまるっていうふうに言われる方向だと思います。ですから私たちは、光よりも闇を愛したっていうふうに言われないように、その行いが悪かったから隠したいってしているっていうふうにならないように、やっぱり光の方へ、自分の闇を差し出して近づいていきたいというふうに思います。そしてそのように光の方に来る者の行いは神によってなされたことが明らかにされるためだということですね。罪を絶えまず神の浜に差し出して、神の、救い、神の支配を受け入れていく、そのものの行いは神によってなされていくということが明らかにされるんだということであります。この、3章16節ですね。神はその一人をお与えになったほどに世を愛された。それは御子を信じる者が一人として滅びることなく永遠の命を持つためであるというのは、一回きりじゃないということが言えると思うんです。それに続いているところを見ればですね、一回きりそれでよしっていう、一回悔い改めてイエス様を信じたからそれでよしっていうんではなくて、本当に絶えずイエス様の、に近づいていって、この神様が与えてくださったことの素晴らしさを受け続ける、神様が私たちを愛してくださったことの素晴らしさを受け続けるものだと思います。滅びに至るんじゃなくて永遠の命を与えてくださったことの素晴らしさ、ここにあるんだということを受け続けていくことだと思います。最近、上空の健常和さんと話した時になんでこんな聖書の言葉、きつい言葉ばっかり来るのかなって、言ったんですけども、でも人ってきつい言葉がないと、罪がわからないと愛がわからないんじゃないって言ったんですよね。
神様の愛って本当にわからないんじゃないって。私たちは自分のままで良い方が楽だから、それが自分のままでいさせてくれることが愛だっていうふうに思っちゃうんですよね。まあそのままで受け入れてくれてるっていうこともあると思うんですけども、でももっと愛を知るっていう中では、やっぱり自分のその神様の愛を妨げているんですね。そういう罪をこう取り除かれるってことがあると思うんです。だからそういう、厳しい指摘があるんじゃないって。僕もうちょっと慰めの言葉が欲しいなって言ったら、トスさんが「いや、悲しむものは幸いです、その人は慰められるからです」って書いてあるでしょって。悲しむものって罪を悲しむものじゃないって、その人に本当の慰めあるんじゃないって言われたんです。まあそうかなって。聖書の中にも神様から来る悲しみは平安な義を結ばせるって書いてある。この世の悲しみはそのまま打ちひしがれてその人を破滅させるけれども、神様から来る悲しみは後になってその人に平安の義の実を結ばせるんだよって書いてあるように、本当に罪を示されて悲しむってことはもっと素晴らしい神様の恵みや愛を受けるためのことなんだっていうことだと思います。ですから、イエス様の救いですね、よりその一人がお与えになったほどによう愛されたっていう神様の愛がどれほど素晴らしいものかっていうのを知るために、悔い改めっていつも光の方に行くっていうことを、心がけていきたいなというふうに思います。で、ここからはですね、神様の支配っていうことですね、救いと支配っていうことについて、もう少し、僕が最近示されていることを、付け加えて話したいと思います。クリスチャンであっても先ほども言ったように自分の支配の中で生きれるってことですね。自分悔い改めないで生きることができちゃうっていうことです。でも神様は、悔い改めて、神の支配を受け入れるってことですね。神の御国を受け入れるってことですよね。それをしていってもらいたいっていう、ことですけども、まあ単純にですね、もっとクリスチャンとしてこうすべきじゃないか、ああすべきじゃないかっていうことを受け入れるっていうのもあるんですけども、まあさっきいつも言いますけども、掛川の石原さんたちのですね、言葉を、よく最近聞くんですけども、彼らがよく言ってるのは、クリスチャンたち本当に神様に聞いてるかっていうことなんですよね。本当に神様に従っているのかっていうこと、一番よくしがちなのが、御言葉を受け取って御言葉を自分で握って自分でしようとするというパターン、それが多いんだっていうことですね。それが多いんだけども、それに気づかない人もものすごく多いっていうことですね。本当に神様の言われていることをやっているのか。いや、教会通ってるし、奉仕してるし、聖書読んでるし、毎日お祈りしてるし、献金もしてるしって、熱心に誰かに仕えてるしとか、そういう、いや本当にそれは良いことなんだけども、本当に心からやってるかとか、本当に神様がそれするように言ってるかっていうことなんですね。すごく、表現しづらいんですけども、本当にそのことが今大事だなっていうふうに思
っています。クリスチャンとしてこうすべきだ、こうなるべきだっていうものが、いっぱいあるんですよね。でイエス様もパリサイ人にですね、行いは真似てもいいけど、その心は真似ちゃいけないっていうかな。だから10分の1ね、細かく捧げて、いうところがあって、10分の1はいいけども、彼らの心の思いは神から遠く離れてるんだっていうふうに言っているんですね。で、それがクリスチャンはすごい複雑にそれをやる可能性があるっていうか、ね、そういうところなんですよね。だから本当に教会に来ることも、聖書を読むことも、祈ることも、賛美することも、献金することも全部良いことなんだけども、でもそれができてるから私はいいクリスチャンみたいな、それができてるから私はちゃんとしたクリスチャンみたいなふうになった時に、やっぱりその心は離れてるっていう、それができてない人はダメクリスチャンみたいななった時に、やっぱりそれは神から離れてるっていうふうに、あの人教会来てないしとか、献金してないしとか、祈ってもないしみたいな、そういうふうになんかやっぱりどっかで裁きになってくる時に、やっぱりなんか違ってきてるんですよね。すごい言い表しづらいんですけど、でもそれは本当に僕自身もすごいそういうもので、本当にそれはみんなそういう疑惑があると思うんですよね。で僕自身もこの前明かししたようにね、夢の中で自分はすごい殉教してたんですよ。殉教してたけど、殉教した心の奥底には、殉教できなかった人を見下したり、神様にどうですかみたいな、殉教してあげましたよみたいな思いがあったり、本当に心からやってない。人は上辺を見れば主は心を見るって言われて、いや殉教って上辺じゃできないでしょって思うけど、でもやっちゃう。人の心ってのは本当に深いところまで、なんていうんですか、自己中心っていうか、単純に言えば自己中心というか、偶像礼拝になりうるっていうことですよね。神様のためにやってるようで、自分のためにやっちゃうっていう。イエス様、パウロも、たとえ自分の体を焼かれるために差し出しても、愛がなければそれは無駄だって言ったような感じですよね。本当にそうやって、どれだけ正しいことをしてるかとか、上辺がどれだけ良くても、その心はどうなのかっていうことがやっぱり問われているというふうに思います。それで、そういう、信仰生活とか、教会の在り方とか、教会の運営とか、イベントとか、そういうのも全部入ってくると思うんですけど、それぞれの伝統とか、本当全部が関わってくると思うんです。本当にそれ神様から来て、神様からの思いでやってますかっていうことが問われてくると思うんですね。で、エズラ記っていうところを開いてもらいたいと思います。旧約聖書のエズラ。9章の10節、9章の10節から読みます。エズラ記9章の10節から。いいですかね。9章の10節からお読みします。今こうなってからは何と申し上げたらよいのでしょう。私たちの神よ、私たちはあなたの命令を捨てたからです。あなたはあなたのしもべ預言者たちによってこう命じておられました。あなた方が入っていって所有しようとしている地は、そこの国々の民の忌み嫌うべき行いによって汚
汚された汚らわしい地であり、その隅々まで彼らの汚れで満たされている。だから今、あなた方の娘を彼らの息子に嫁がせてはならない。また彼らの娘をあなた方の息子にめとってはならない。永久に彼らの平安も幸せも求めてはならない。そうすればあなた方は強くなり、その地の良いものを食べ、これを永久にあなた方の子孫のために所有することができると。私たちの悪い行いと大きな罪過のために、これらすべてのことが私たちの上に起こってのち、事実私たちの神、あなたは私たちの咎の受けるべき刑罰よりも軽く罰し、この世に逃れたものを私たちに残してくださいました。私たちは再びあなたの命令を破って忌み嫌うべき行いをするこれらの民と互いに縁を結んでよいのでしょうか。あなたは私たちを怒り、ついには私たちを立ち滅ぼし、生き残った者も逃れた者もいないようにされるのではないでしょうか。イスラエルの神主、あなたは正しい方です。誠に今日あるように私たちは逃れた者として残されています。ご覧ください。私たちは罪過の中であなたの御前におります。このような状態で誰もあなたの御前に立つことはできないのに。これはどういう状況かというとですね、バビロン捕囚で完全に国が滅ぼされてしまって、逃れた者、残された者がバビロンに行ってですね、それで70年経って帰ってきた。なのに、神殿を建てて、エルサレムの町を建ててですね、もう一度神様の御心にかなって国を再建しようとしていたし、すべきだったのに、その中の多くの人たちがまたその周辺の異邦人と根血に縁を結んで根血になっていくっていう、それをしたから偶像礼拝に陥って、そして国が滅ぼされたのにまたやってんのっていう感じです。エズラ書いて、またやってんだ。もう再び罪過の中に陥って、私たちはどうしたらいいのか、こんなことはすべきじゃないんだっていうふうに言っている、そういうところなんですね。それが僕が最近示されたことなんですけども、僕にとって今年は本当にバビロン捕囚ですね。自分の心の奥底の罪がむき出しに表されてですね、あらゆる罪が示されてものすごい裁かれた時でしたね。それでもハワイに行って大自身が再建されるっていうか、癒されたり変えられたりして、帰ってきたんですけども、この日本に帰ってきて、1ヶ月ぐらい経ってですね、いろんな出来事があるわけですね。いろんな新しいことも起こってくるわけです。そういう中で、僕の周りでですね、これどうしたらいいんだろうっていうことがちょっと重めの問題っていうかですね、自分の行く先にも関係するなっていう問題が起きて、これどうしたらいいんだろうって悩んだんですよね。何をしたらいいんだろう、どうすべきなんだろうっていうことが起こったんですよね。で、その時にですね、神様に「どうしたらいいんですか？何をしたらいいんですか？どこに向かってるんですか？自分はこれをすべきじゃないんだ、すべきじゃないですか？すべきじゃないっていうのがあるんですけど、こうした方がいいんですか？ああした方がいいんですか？って言ってた時にこれが来たんですよね。それはどういうことかというと、あなたまた支配してるよって、自分の状況をあなた自分でまたやってるよっていうことなんですね。それをやってるから滅ぼされたの。自分であれこれ考えて、足をこうしよう、こうした方がいいんじゃないか、ああした方がいいんじゃないか、自分で考えて支配して、恐れて思い悩んで、自分で支配してるからあなた滅ぼされたでしょ。そしてあなたはハワイに行って帰られて帰ってきたのに、またやってるよっていう、あなた自分でまた考えて恐れて支配して思い煩って自分でやってるよ、それがこれなんだよって言ったんで
これはだからどういうことかというと、違法の民とイスラエルってね、偶像礼拝と本当の神礼拝、言い換えれば肉と霊っていうふうに言えるんですよね。肉の信仰か霊の信仰かっていうことですね。人間的な信仰か聖霊による信仰かっていうことなんですね。人間的な信仰っていうのはやってるようでやってないの。本当に従ってるようで従ってない。自分が支配してるからで、いつの間にか自分が握ってあれもこれも動かそうとしたり、先の先まで恐れて思い悩んで恐れて、行ったり、人間的な信仰というのはそういうふうにする。聖霊から来る信仰は本当に神様に委ねて、神様にこう明け渡していくっていうことなんですね。先のことまで思い忘れない。あれもこれも自分で何とかしようって思わない。自分でこの御言葉をこうすべきだって言って自分の力でその御言葉を達成しようとしない。神様がさせてくださること、神様がしてくださることをちゃんと待つことができる。だからさっきも言ったように、光の方に来るものはその行いが神によってなされたことが明らかにされるためだと書いてあるんですね。人間的な信仰は自分によってなされたことを明らかにします。自分の信仰であると、私がこれをやりましたみたいな感じの明らかになっちゃうんです、後々。だけどそういう人間的な信仰じゃなくて神様に委ねた信仰だったら、神がなされたことが明らかにされるんだっていうことなんです。自分の信仰も自分で握られるということですよね。本当に神様に支配を委ねているか、あなたの信仰の支配委ねているか、あなたの生活の支配委ねているか。また同じように霊にされているのにまた肉に戻って肉と交わってんじゃないのかって、肉と交わり合わせてんじゃないのかって、混ぜこぜでやってんじゃないのかっていうことをですね、あなたは霊のものにされたんだから霊の信仰によって生きなきゃいけないんじゃないかっていうことですね。御霊によって、導かれるなら、御霊に、すみません、ガラテヤ書のところに書いてありますよね。御霊に満たされて歩みましょうって書いてあるんですけど、御霊によって歩みなさい。そうすれば決して肉の横のを満足させることはありませんっていうのなんですけども、最後に、もし私たちが御霊によって生きるなら御霊に導かれて進もうではありませんかっていうふうに書いてあるんですね。御霊によって生きるなら御霊に導かれて進もうじゃないかって、人間的な努力で自分の信仰してるんじゃないかって、神に委ねましょうよっていうことだと思います。ここから詩編を何個か開きたいと思います。詩編37編。詩編37編を読みます。悪を行う者に対して腹を立てるな。不正を行う者に対して妬みを起こすな。彼らは草のようにたちまちしおり、青草のように枯れるのだ。主に信頼して善を行い、地に住み誠実を養い、主を己の喜びとせよ。主はあなたの心の願いを叶えてください。あなたの道を主に委ねよ。主に信頼せよ。主が成し遂げてください。主はあなたの義を光のように、あなたの裁きを真昼のように輝かされる。主の前に静まり、耐え忍んで主を待て。己の道の栄える者に対して、悪意を遂げようとする人に対して腹を立てるな。怒ることをやめ、憤りを捨てよ。腹を立てるな。それはただ悪への道だ。悪を行う者は断ち切られる。しかし主を待ち望む者、彼らは地を受け継ぐ。書いてあります。これは単純に信者と未信者っていうふうに分けることもできるというんですね。未信者が自分の力で、やって成功しているのを妬むなっていうふうにも言えるんですけども、でも教会の中でも言えると思うんですね。肉の信仰で成功しているように思えるもの、クリスチャンとして正しく生きているように思えるもの、
たくさん伝道が先行しているように思えるもの、それを見て羨むな。主に委ねる、主に信頼せよ、主が成し遂げてくださるから。私たちは良いことでさえも自分ではやらない、自分ではできない、良い行いをも主が備えてくださるから。本当に主を待ってるか、主を待って、主の前に静まって主を待ってるか、自分で信仰をやっちゃってんじゃないかって、自分で善を行ってんじゃないかって、主に信頼して主により頼んで主にあって善を行えということですね。主がさしてくださる善を行え、主を待ち望む者は地を削るんだ。パッと見て成功しているって思う人たちを羨むな。本当の意味で主を待ち望んで善を行えと言われていると思います。詩編131編お願いしください。詩編131編詩編131編をお読みします。主よ、私の心は誇らず、私の目は高ぶりません。及びもつかない大きなことや苦しいことに私は深入りしません。誠に私は自分の魂を和らげ沈めました。血離れした子が母親の前にいるように、私の魂は血離れした子のように見舞いにおります。イスラエルよ、今より常しえまで主を待て。人間はですね、知りたいと思うと思うんですね。これがどうなるか知りたい、この先どうなるか知りたいとか、計画を立てたいとかですね、こうやって主の栄光が表されますようにって自分で計画しちゃうみたいな、こうやってすると伝道成功するよねとか、なんか教会成長するよねとか、そういうふうに自分で決めたい、知りたい、見極めたい。でも私の心は誇らず、私の目は高ぶらない。自分が知ることが、自分が分かることが本当に分かることじゃない。自分がつかめることが本当に分かることじゃない。及びもつかない大きなことや苦しいことに私は深入りしません。主がなされて、主が計画して、主が起こされていることを受け取ることの方が大事。自分の計画が先行してないか、自分の思いが先行してないかということを思わされます。主が成し遂げてくださる。あなたの道を委ねる、主に委ねる。主が成し遂げてくださる。なのに私たちは焦って、あれもこれも先を知りたい、どうなるか知りたい、あの人が救われるか知りたいとか、この問題が解決するか知りたいって、この病気が治るか知りたいとか、そういうのは本当にたくさんあるんですよね。自分で掴もうとしている。だけどダビデは、私の心は誇らず、私の目は高ぶらない、及びもつかないことや大きなことや苦しいことに私は深入りしないんだ。そして私は血離れした子のように見舞いにいて主を待ちますと書いてある。血離れしていない子はもうおっぱいが欲しいって言って、もうずっと何ですかね、せっつきますよね。お母さんにもうおっぱい欲しいってもうずっと泣きやめくけど、血離れした子はもうそれをしない。私は主にせっつかないよ。あれもこれも教えてくれ、あれもこれも分からせてくれ、そのようにせっつかないで、あなたを待ちますよ。イスラエルよ、今より常しえまで主を待て。常しえまで主を待て。ずっと待てってって思いませんか？どうなるのって
でもそれは主がなしてくださるから主を待つんだっていうことなんですよね。いや待ってたら何も来ないんじゃないのみたいになっちゃうけど、でも常しえまで主を待て。本当に主がなさりたいことが何なのか、それが現れるまでそれを待って、常しえまで主を待て。そのことが大事なんだって、その心が大事なんだっていうことが教えられる場所だなと思います。隣のシーン130編を読みます。主よ、深い淵から私はあなたを呼び求めます。主よ、私の声を聞いてください。私の願いの声に耳を傾けてください。主よ、あなたがもし不義に目を留められるなら、主よ、誰が御前に立ち得ましょう。しかしあなたが許してくださるからこそ、あなたは人に恐れられます。私は主を待ち望みます。私の魂は待ち望みます。私は主の御言葉を待ちます。私の魂は夜回りが夜明けを待つのに勝り、誠に夜回りが夜明けを待つのに勝って主を待ちます。イスラエルよ、主を待て。主には恵みがあり、豊かな贖いがある。主はすべての不義からイスラエルを贖い出される。神様は私たちを許してくださいます。私たちがどんなに肉的に、歩んでしまってでも、人間的な信仰で歩んでしまってても、それを許して、くださいます。それに目を留められたらですね、誰も立ち得ないんですね。だから今日罪を示されたなら、主よ、私を許してください。私が自分で支配しようとして自分の力でやろうとしてたことを許してください。あなたを許してくださるから。だからこそ主は恐れられるんだ。あなたが許してくださるからこそ、あなたは本当に恐れられる人なんだ。そして私は主を待ち望みます。そして主の御言葉を待ちますって書いてあるんですね。夜回りが夜明けを待つのに勝って、そして誠に夜回りが夜明けを待つのに勝ってっていう2回言ってます。夜回り、夜通しですね、見張りをしているものですね。本当に辛い仕事、暗くて寂しくて怖くて夜明けが来るのを本当に待ってる。夜明けの光を待ってる。そして、その自分の夜回りの仕事が終えることができることを待ってる。そういう人にもう混ざって、夜回りの気持ちっていうのはわからないですけども、それほど夜明けを待ってる、絶望してる、夜明けを絶望しているその人にも混ざって、私は主を待ってるんだ、主を待ちますっていうふうに言っているんですね。主には恵みがあり、豊かな贖いがある。主はすべての不義から私たちを贖い出してくださる。だからイスラエルよ、主を待て。私たちは肉は贖われたものですね。それはもう死んだものであって生かすべきものじゃないわけです。私たちの肉は人間的なの何かはもう贖われたものです。だからそれにもう一度、立ち返る、もう一度戻ってしまうではなくて、常しえに主を待て。いつも主を待って主の心を受け取って、主の御言葉を待って、主の御言葉を受け取って歩んでいきましょう。クリスチャンよ、主を待て。主の御言葉を待て。本当に主に聞いているかということが問われていると思います。そしてそれが闇ではなくて光の方に来るということだと思います。パリサイ人のように自分の信仰を義としてですね、そこにとどまるものは闇の中にとどまるものだと思うんですね。自分の信仰を義として闇にとどまらないで、本当にどこまでも何もかも主がしてくださること、主が与えてくださるものなんだと言って、自分はここも支配してました、ここも自分でやってました、どうぞ許してくださいって言って、あなたの信仰を教えてください、あなたの御心を教えてください、あなたの愛を与えてください、そういうふうに言って光の方に来るものでありたいと思います。そして光の来るものの行いは主がなさったことが明らかにされるんだ、そのようになりたいと思います。
ということで、今日のメッセージを行います。お願いします。